私とこいつの関係付き合ってるんですかとよく聞かれます。いつも一緒にいるし仲いいし、そう思われるのかもしれないけれど、ビジネスパートナーです。ただのビジネスパートナーです。仲良さそうにしてるだけで裏ではほぼ喋りません。私とこいつの関係週3から4で会ってます。2人でご飯にも行くし、時には意見がぶつかりそうにもなるけれど、